ちょっともうフックも錆びて、多分こことか使い物なんねんですけど、でも大丈夫。このペンね、面白いんですよ。怖いなぁ。やべっ、おーしょーしょ。おー、さすが高校生の時からのね、簡単にはなくならないっすよね。え